おはようございます、田村です。というわけで本日なんですけれど、個人的にめちゃくちゃ待ってたセットを発売しましたね。こちらになるんですけれど、スペシャルデッキセット、ザシアン・ザマゼンタ VS 無限ダイナということで、僕といえば去年ザシアン・ザマゼンタを使いこなしてチャンピオンズリーグ準優勝したことは世界的にも有名な話だと思うんですけれど、いい加減これも擦るのうざいとか言われそうやな。でも日本代表である限り擦ってくわ。いい毒だからね。その話は置いといて、ザシアン・ザマゼンタの構築済みデッキと無限ダイナの構築済みデッキが2つセットになった商品が出ましたよと。で、なんで今更っていう話もあるんですけれど、なんかクリスマス用の商品だったりするのかな。このセットの目玉なんといっても、ここにもあらせられるが、ザシアンとザマゼンタの色違いが、ここで初めて実装になると。僕ゲームとかほとんどやってないからさ、一応ストーリー一通りなぞったぐらいなんですけど、こいつらの色違いとかほぼほぼ見たことなかったんで、こんな色なんですね。これがね、抽選で運よく当たりました。こいつらは俺を見放してなかったということで開けていきましょう。正直中のデッキに関しては、本当に多分初心者の人がこれで始めてくださいね、みたいな商品だと思うんですよ。あんま適当に開けると、これさ、ザシアンとザマゼンタ、一応フィルムがあるとはいえ露出してる都合上、あんま下手に開けると傷つきそうなんだよな。中身に関しては割とざっくり知ってるぐらいですね。デッキリストとかもそんなちゃんと見てないんで。うわっ怖っこういう、でもコインついてるんだ。いいね、ザシアンとザマゼンタのコイン。これは使わずに保管しとくわ。割と最近のコインはね、結構僕コレクションしたりもしてるんで。これどうやって取り出すの？うわあ、よかった。なんかパチパチみたいなやつだとね、V ユニオンの商品みたいな感じだと非常に困ったんですけれど。というわけで、こちらがザシアン V の色違いになります。やっぱ色違いはね、そもそも光り方がかっこいいっすね。これ僕の剣盾のコレクションファイルなんですけど、一応私物でここに剣盾シリーズの集めてるカードはファイリングしてありますね。この次のページあたりからかな。ここからっすね。 VVMAX の色違いが入ってるのは、基本的にシャイニースター V に入ってるカードがほとんどなんですけれど、一部今回のザシアン・ザマゼンタみたいな感じで、なんかのセットで、ね、新しく収録されるケースがあるので、このクロバット V とかもそうっすね。シャイニースターには入ってないけど、その後のセットで出た気がする。このコレクションファイルね、一応見栄え重視で使ってますけれど、正直ここのリングがね、結構なんか引っかかったりしてカードが傷つきかねないんで、近々リングついてない、もうちょっと違うやつに買い替えようかな。じゃあパッケージが、無限ダイナとザシアン・ザマゼンタ。この辺に三神と火の玉ズガドーンとかがいると、割と1年前の CL 横浜の環境の再現になりそうなんですけれど。無限ダイナもザシアンも登場して、無限ダイナは1年半ぐらい。ザシアンはもう2年近く経ちますからね。それでもなお一戦級で活躍するデッキではあります。この辺のデッキね、改装して、普通に大会とか出てもそこそこうまく組めば勝てそうですけど。では何が入ってるんだ？デッキとこの色違いのザシアン・ザマゼンタ以外俺知らないんだけど。デッキケース一応2つ入ってるんですね。この辺僕基本的に使わないんですけれど、せっかく出し取っとくか、何かしら使う時もあるでしょう。これはダメ関係っぽいけどね。いいや、はい。最近あれっすね。これがあれっすね。仕切り板で。これ入れると、カード、注文できますよと。最近なんか YouTube 的には、対戦動画で使うダメ缶、アクリルよりこっちの方が見やすいということに気づいて、最近はこちらを使ってます。YouTube 歴5年目か6年目にして、ようやく視聴者のことを考え始める男。どっちから行こうかな。ちなみにこれ2つとも僕ね、ザシアンも無限ダイヤも両方とも公式大会で使った経験がありますね。せっかくだし、こっちの鋼タイプから行くか。どうだろう、これぐらいだとテキストもちゃんと見えるかな。編集の手間を省くためにね、ここにカード出すのいちいちめんどくさいんで、これでちゃんと見えるようにしていこう。ザシアン V に関しては、こいつはずっと強いですね。布団の剣でなんか手札増えるし、鋼につくし。ブレイブキャリバーがポケモン V にしては破格の最大230と、これからも使われ続けるカードだと思います。特に CE のカードが落ちるからね。ザマゼンタウェイ、俺はこいつのおかげで、ザシアンもそうなんだけど、特に俺はこのザマゼンタのおかげで日本代表になったと言っても過言じゃないっすね。不屈の盾で VMAX からのダメージを受けないと。VMAX からダメージ受けないで、なおかつ特殊に剥がせる技持ってるんで結構強いんですけど、今度はなんだっけ、V スターが出てくるから、ちょっと向かい風かな。VMAX 流行ったらまた使われることもあるでしょう。リオル入ってんだけど、鋼タイプのルカリオ入ってるってことか。全力パンチ。これ伝説の鼓動のリオルっすよね、確か。このルカリオも伝説の鼓動だった。これシールド戦だと強かったんですけど、スタンダードでも3ゲネつけれれば、鋼弱点のやつとかだったらね、VMAX 満帆できるんで、1エネスパイクドローでカード引きつつ、裏のザシアン・ザマゼンタに繋げていくって感じか。このデッキは色違いはこっちに換算されてるよな。
色違いのも含めてザシアンザマゼンタが 2-2 で入ってると。なんか無限大な相手さ、こっちもそのサブアタッカー次第だけど、普通にザマゼンタ押し付けるだけで勝てそうだけど、どうなんだろう。ルカリオ 3-2 で入ってますね。なんだかんだこういうスタートデッキってね、なんか物によっては普通にサポートとか、ボール系の枚数が少なくてちゃんと回らないんですけれど、ルカリオはその点結構デッキを安定して回すのに貢献してくれそうですね。うわぁ、ナッツこのメルメタル。なんかさすがに、構築戦っていうかスタンダードレギュレーションの普通の対戦だとすごく弱かった気がするけど、まあでもこいつ1エネ技持ってるから、うん、こういうスターターデッキ同士の対戦だと使えそうだな。スターターデッキ同士だとね、やっぱこう普段特性とかでごまかされてるエネ加速とかそういうのがあんまりなかったりするんで、こういうコスパのいい技を持ってるポケモンが強かったりしますね。こいつもダメ感、こいつに乗ってれば乗ってるほど火力上がるんで、まあ、序盤にこいつ壁にして圧力かけつつ裏育てるみたいな使い方になるのかな。おー、クイックボールいいね。何枚入ってんだ ?4 枚は入ってないかな。ダイナと合わせて 2-2 で4とかなのかな。あ、でも、クイボ4入ってるのはいいね。こんな感じかな。まあ、どうせ画面ギチギチになるだろうから詰めていくと思うけど。クイボ4。お香が、ちょ、香のめくり方やめよう。お香2枚。あ、まあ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 、無難無難。うん。ハイパーボールとかもね、さっさとここで実装してくれてもよかったけど。ポケギア、スターターセットあるある。サポートの枚数少ないからポケギア入りがちっていうのがありますね。入れ替えはザシャンのブレイブキャリバーの、技が使えないっていうデメリットを解除するのに使えそうなんですけど、3枚か。プラス風船とかあると結構いいんですけどね。入れ替えでザシャン逃がして、その逃がしたポケモン風船でまた逃げるとザシャンのブレイブキャリバー連発できるようになったりするんで、操作は4枚欲しいぞ。2枚か。まあ、改造するならまずここ4にするところからな気がするな。不思議な尻尾ミュウとか入れてね。スピザシみたいな感じにしても良さそうですけど。直近の大型大会でスピードザシアンっていうデッキが、このザシアンとザマゼンタを速攻で育てるデッキが、ザマゼンタ入ってたかわかんないけど、結構いいとこまで行ってましたね。ハカケン PB4 枚。さすがに大木戸じゃないのか。はいはいはい。ボスの指令は何枚入ってる？少なくとも2。お、いいね。悪くない悪くない。博士4ボス2入ってるなら、まあホップはちょっと諸説ですけど、ここマリーが良かったな。マリーも入ってんのか。まあでもこんだけサポート入ってれば普通にまあ不自由なく遊べそうだな。サポートかなり分厚いっすね。マリーが2枚と2、4、6とカード引くためのサポートが10枚で、ギアも2枚、まあ結構回りそうで、あとはエネルギーか。2、4、6と2、4、6。あー、18入ってれば確かに先行一旦目布団の剣で鋼エネ2、3枚つきそう。え、てか、鋼エッキめっちゃ強くない？そもそもザシアン布団の剣でエネめっちゃつきそうだし、ザマゼンタそもそも2機押し付けたらダイナどうやってそいつ突破すんねみたいな話になりそう。大丈夫か？ダイナの、ダイナ以外のアタッカーが何かによる。え、てかこれガラルファイヤーとか入ってんのか？いや、何を危惧しているかっていうと、無限大な VMAX の攻撃がザマゼンタ V の不屈の盾によって完全に塞がれてしまうんですよ。なんで無限大なのデッキがザマゼンタ突破するには、まあこの無限ダイナ以外の悪のアタッカーで攻撃していくことが必要になるんですけど、ダイナ以外のアタッカー気になるとこだな。ダイナそもそも何枚だ？クロバット結局入ってたんかな。ダイナ上が2枚。ほうほうほう。そして、ね、ってことは下が2枚か。ビビッと1枚かと思ったぞ。ダイナ2。ダイナ22か。やばい、ここがイトマルっていうのがもうかなり渋そう。スパイダーネッターは悪くないですけどね。進化ポケモンをボスの指令で呼べるみたいな特性なんで、ボスの指令じゃないけど、まあ進化ポケモンバトル場に引きずり出せるんで結構強いんですけど。現状、アブソルじゃあザマゼンタの相手はできないな。ダークライ。特性ダークガード。はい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 。こいつ200円についてると140になるので耐久が、まあアサルトタックルは耐えますね。闇の螺旋。アクエネ3つついてると120ダメージ。え、ダークライに3、アクエネ3つつけて2パンしろってこと？大丈夫か？うわ、なんかダークライで殴るしかなさそうだな。ほんまかこれ。さすがに、なんかザシザマ含有利になりそう。まあ無限大になってストーリー上でも敵ですからね。一応このアサルトゲットのフーパーは新規イラストですね。こいつもかなり使いやすいコスパの良い技を持ってます。2枚か。はいはいはい。え、なんだ？どうやって勝つんだ？現状、まあ、ダークライで気合ってことか。クスネ尻尾を振る。こいつで L をさせるとかしかなくなるぞ。クスネで L をもしかして勝ち筋。フォックスライも、まあ、山田から好きなカード2枚。そっか、このスターターだと強そうだな。モルペコ、お前は火力出んのか。
手札が1枚もないなら90ダメージを追加と。ああ、はい。てか、クロバット入ってなかったっすね。ああ、クロバットベイ入ってないと無限ダイナとしての強さは半減どころじゃないな。このデッキを、まあ、まず、書き換えるのであれば、クロバットベイ4枚入れるところからスタートなのかな。クロバットベイとね、毒の牙でザマゼンタ削れたりとかもして結構いいんですけど。で、まあ、クイボは4でしょう。うん。ここが、2枚。ああ、いいね。スーパーボーラーいいですね。これ普通にスタンダードのガチ対戦でも無限ダイナやったら僕スーパーボーラー結構入れますね。ほい。ポケギアが、まあ2枚なのかな。で、入れ替えが2枚。なるほど。まあまあそんなに確かに入れ替える必要ないからな。サポートはまあ変わんないのかな。博士が4枚。B とか。はいはいはい。自分の手札から基本エネルギーを1枚。ああ、スターター同士だと基本エネルギー大量に入ってるから B と結構強く使えそう。なんなら普通にこれザマゼンタに入ってたら終わってたな。ボスが2枚。サポートがちょっとあれかな。マリーが入ってないとかなのかな、これは。あ、マリー入ってるやん。サポ結構多いね。大丈夫か。まあ、クロバット入ってないから問題ないのか。クロバット入ってるとね、クロバットのナイトアセット強く使うためにサポートあんま入れないみたいなのが結構定石だったりするんですが。アクエネが2、4、6、あと、まあ、そんなにいらなさそうだけど、6枚。鋼より2枚少ないですけど、これ。まあまあ、デッキの中身はさておき、今回のセット、まあ、始めたての人が、そのデッキのパーツを集めるっていう意味でもかなりいいですね。無限ダイナもザシャンザマゼンタも普通に今後もちゃんと組めばね、戦えるデッキにはなるんで、そこのスタート地点としてはかなりいいのかなっていうところと、ちょっともうファイリングしちゃったけど、なんといってもザシャンザマゼンタのね、色違いがめちゃくちゃかっこいい商品ということで、まあ、ポケカ始めるには全然いい商品なのかなって気はしますね。じゃあ、バイバイ。